のミッションです。忍び込んで悪い狼魔女の棺桶を壊すです。ずいぶん乱暴だな。そんなに悪いことしたのか？聞いてなかったですか？彼女は悪い狼魔女です。棺桶を壊せば一緒に閉じ込められているゴーストも逃げ出すです。なあ、まだよくわからないけど、ゴーストを逃がすなんてヤバくないのか？ビジョンゴーグルを改良しておきました。今逃がしたばかりだぜ。また捕まえるのか？その通りです。ゴーストを全て集めたらナイラのヘッドクォーターまで行って煙突の中に送り込んでやるですよ。ナイラはコンテッサの仕業だと思うわけか？そうです。私の計算が正しければ、まあいつも正しいですが、ナイラは仕返しをするためにもっと武器を準備するです。コンテッサには悪いニュースってわけだな。そしてナイラにもサプライズだ。
ナイラのアジトに行ってゴーストを煙突に入れるです。これです。コンテッサがバッドモージョを集めるために使うコレクターです。うん、憎しみや妬みなど
悪い感情が集まってできたエネルギーです。それを集めてここの仕掛けを吹っ飛ばすです。簡単そうだね。でもないです。バッド猛獣とは非常に強い悪の力。コレクターにダメージを受けたら私も一緒にやられてしまうです。難しそうだね。そうです、これはとてつもなく難しい作戦なのです。いっそのことバッド猛獣を使ってゴーストを呼び出して、そのエクトプラズム成分を、危険な作戦ですね。大丈夫なの？直接コレクターを使ってマインドシャフラーを破壊しちゃった方が良くない？なるほど、バッド猛獣をコレクターのタンク4つ分集められればあのマインドシャフラーを破壊できるだけのエネルギーになるですよ。になったようですね。でもあと3つ必要です。気合を入れるです。コンピューターはよくわからないけど、でもビジョンゴーグルに新しいターゲットの場所を送っておいたよ。
です。タンクがまた一つ満タンになったです。三つ目に行くです。新しい場所がビジョンゴーグルに出ているはずだよ。一つです。よし、乗ってきた。新しいターゲット送ったよ。でもこれはまあ行けばわかるよ。
能コレクターも満タンです。これでクロックベルクアイをマインドシャッフラーから外すことができるです。いい感じです。おじいさんが一人いるだけ。見た目で判断しちゃダメです。それがクラフト将軍です。彼はあなたが思っているより強いです。ガードの責任者です。来るのが嫌って言われたら乱暴はしたくないな。心配いらないです。彼の弱点は2つ、火と水です。ですがそれ以外は見た目よりも全然タフですから、役に立ってくれるかもしれないです。なあ、それ本当？彼をアジトに連れてきてください。ビジョンゴーグルにターゲットをつけておきました。ドリンク、オッテメ、手食トルコ。
シェンソンとバドンナティ、ペリー・プロープ、ボヘイム・トーテ、テシャーティエ・ドマリ・パルーカルー、将軍、お聞きしたいことがあるです。お城のゲートのセキュリティコードはお持ちではないですか？話したくないですか？ではこれなどいかがです？やめて、早く話すです。では仕事に取り掛かりましょう。手始めにナイラとコンテッサの対立をエスカレートさせるです。今私たちは罠を仕掛ける一歩手前まで来ています。スライ、あなたは城からボイスチェンジャーを盗んでナイラのヘッドクォーターに仕掛けてもらいたいです。すべて計画通りなら気づかれずに彼女のソルジャーに指令を出せるはずです。ただ残念なことに、最近買い足された爆撃機のおかげでソルジャーどもが浮き足立っていますから、こっちの準備が整う前に攻撃される危険はあります。そこでマーレーの出番です。あなたにはコンテッサの持っている戦車の一台に仕掛けをして街へ行ってもらいたいです。何、ちょっと脅かすだけですよ。最後にモルグに戻り、リプログラムタワーの古いコンピューターを起動させるです。これはカルマリータを救い出すのに必要です。ああ、そうです、スダイ、もしまだパラグライダーを持っていないようなら買っておいてください。この仕事には必要です。それじゃ行きましょうか。